アンチウイルス実況プレイ始めていきたいと思います。なんか脱出するゲームらしいですね。あってもエンディングが5種類ぐらいあるみたいな感じらしいですよ。かわいい。ウーロンな天使ようこそ。早速だけどゲームをしましょう。ルールは簡単。あなたはここから脱出するだけ。あとの詳しいことはシステムが説明してくれるから、私はこれで最奥で待ってるね。最奥？いやはは、荒廃してる。探索のチュートリアルを開始します。あ、いきなり始まるタイプなんだ。画面上のどこかにアイデアが隠されてたり、調べられる箇所が存在します。画面左下のスキャンをクリックすると、現時点で探索可能な箇所が可視化されます。では、このマップ内にある鍵を探してみてください。おもろそう。さて、スキャン。三つだけ調べられる場所。まずなんかここ。海藻を模した置物が入っている水槽だ。一部の水が不自然に濁っており、魚の姿は見えない。これは？ボロボロになった木製のベッド。シーツはすすけ。破れてフレームは中心部から亀裂が入っており、座ったが最後真っ二つに下げてしまいそうだ。あ、今まさに。ここは埃だらけの床に無造作に置き捨てられたカードキーを見つけた。カードキーを取得しました。発見できたようですね。取得したアイテムは画面右上のフォルダーに送られますので、確認をしてみてはいかがでしょうか。またマップの移動に関してですが、このマップから移動すると戻ってくることはできません。一部のマップ間は一方通行となっているのでお気をつけください。チュートリアルは以上となります。以降の探索も引き続き頑張ってくださいね。はい。フォルダーから確認しろって、あ、これか。一部の電子ロックが解除できる青いカード型の鍵。ほう。じゃあ、カードキー使えるのか？扉のロックを解除した。戻っては来れないんだもんね。スキャン。これは？周囲と比べると比較的綺麗なロッカーが置いてある。鍵はかかってるようだが、鍵穴は見当たらず、電子制御によって施錠されてるようだ。ほう、これは？防火の役割すらこなせなくなってしまった非常用シャッターだ。何か大きな力で無理やりこじ開けられたように変形してしまってる。とりあえず後ろに下がる。ほう、マップ3。コピー機？割れたガラス戸のついた木製の戸棚だ。中に収められた書類のほとんどは黒くすすけて読むことができないが、新品のように綺麗な紙片が1枚だけ存在しているのが目についた。破損したファイルを取得した。破損したファイル？何それ。このデータは破損しています。これ。パソコンの中で見るようなやつだな。一般的に使われている引き出しのついたワークデスクだ。開けようとしたが鍵はかけられているようだ。ほう。紙媒体の資料が床に散らばったまま放置されてる。案の定汚れていて読むことができないが、断片的に読み取れる文字から推測するに、新種のウイルスについての研究資料だったようだ。ほう。ちょっとわからんか。じゃあ奥。あ、ロッカーを開けろって話なん。誰かいる。ガスマスクしてる。俺してんのかな。タイトルの感じとちょっと画風が違うな。よ。お医者様。話しかけても反応がない。不細な処方箋を取得した。薬くれたの急に怖。もう一回話しかけたら、やはり反応がないみたいだ。そっか。3回ぐらいは関係ないか。まあ、スキャン。ここは呼び出しの際などに番号を表示する電光掲示板だ。画面の一部が欠けているにもかかわらず、その機能を果たそうと時折明滅を繰り返しながら403と表示されてる。403ね。長椅子と長椅子の隙間に1枚のカードが挟まっていた。カードキー10。カードキー10。いきなり10。なんなんすか、いきなり10。あ、もう戻れなくなってんの。こっちは。うわ、やばそう。スキャン。これは？この世界では珍しい、汚れても割れていない少し高そうな花瓶だ。しかし刺された花は枯れてしまってる。こちらは窓の外に見える空は真っ黒く、まばらに流れる雲は赤い。赤い雲が水面のように脈打つ様子を見ていると、空と海が逆転したようにも思える。下がどうなってるのか気になるも、確認のしようがない。まあ行くしかないよな。戻ったってしょうがないよね。こいつは
やはり反応ないか。まあ行くか。カードキー手に入れたし、まあ一周目は普通にパンパンってやってみるか。パンパンって。ここはマップ6。ちょっとわからんな、よく。取り付けられたモニターが点滅したままの装置がある。モニターの上には修復装置と表記されており、破損したものを修理できるようだ。おお。あ、じゃあさっきのやつ修理できるのか。ガラス戸の向こうに見えるのは、塔にもたれかかる薬品の入った瓶類だ。地震か何かで配置を崩されたんだろう。開けると落ちてきそうだ。効果も用途も何もわからない薬品を床に撒き散らすのも危険なので開けられそうない。じゃあまあ、破損したやつを。修復しますか。まあ一旦セーブ。じゃあ修復してみよう。修復を開始します。時間かかる？完了。病状不明なカルテを取得した。なんだそれ。え、固まったか。え、何も押せなくなっちゃった。病状不明なカルテから。あ、ロードとかも何もできねえな。もう一回修復。あ、よかった。で、修復されたカルテってのは、誰のものかわからない紙切れ。使用しない。何これ。解読することすら不能な紙切れ。使用してみるか。治療に関して。薬に関して、最新の注意を払い使用すること。いいか、投与した薬剤に関して観察結果を記す。赤色の薬剤を死に瀕した患者に投与したところ、体の状態がわずかな時間だけ巻き戻すことができた。すご。そのため治療に効果的に働くことが判明した。赤ね。ただし副作用として強い幻覚作用などが挙げられるため、服用させるタイミングには十分注意すること。赤の薬品は時間を巻き戻せる。なるほど、すごいな。今修復できそうなものは持ってない。じゃあ、戻るか？はい。もう全然知らん突起だ。スキャン。多種多様なゴミがあると思えば、その中や外へと溢れた紙片ばかりだ。そこまで汚くないがゴミ箱の中を漁るという行為に嫌悪感を感じない方が難しい。一応中から取り出したものを見てみよう。読めるものがあるかもしれない。破損したファイル。また破損してんな。自動化された受付用のカウンターだ。来院する人もいなそうだが、未だに動き続けている。よく見ると受付用のカウンターに紙の挿入口がついている。どうやら処方箋をここに入れられるようだが入れてみようか。まだ入れない。怖い怖い。あ、こっち側にもあるな。半開きの自動ドアの前に大量のガラス片が散らばっている。この様子では出入りすることは難しそうだ。まるで出入りすることを拒んでるようにも見える。まあ戻って破損されたファイルを直すか。破損してる。修復する。診療日誌。ほう。どれだ？あ、これか？誰かの忘れ物。鍵は破損している。使用する。3日。遠く離れた地で、が目撃されるたと、旧友から知らせが届いた。もう何年も教会が破られることがなかったために、旧友はさぞかし頭を抱えているようだ。ここ数日の来院数が急増していたのも、が関係していたと見るべきか。5月。旧友が子供を連れて久々に来院した。どうやら子供も旧友の友人らしいが、子供も旧友の友人らしいが、だから、旧友の子供とかじゃねえんだ。道すがら捕獲してきたらしい。捕獲？旧友曰く、また領域をほったらかして遊び歩いていたから捕まえたとのことだ。聞けば災害発生率が高まってる地域の子だという。早急に戻って事態を収めてほしいものだが。6月、旧友の友人を名乗る女が訪ねてきた。旧友の名を尋ねてみれば、あながち間違ってない回答を返したため、信じることにした。それにしても能力上、仕方がないこととはいえ、変なものを食べて食当たりというのはいかがなものか。能力上、旧友も変な神たちに絡まれているものだとつくづく思う。神、ちょっとわかんないことが多いな。まあカルテを入れてみるか。はい。まあ処方箋もらおう。不細な処方箋を消費しました。カウンター株のトレーが開き、3つの薬剤が載っていた。薬剤1、2、3。おい。1。赤いカプセル状の薬取り扱いに注意。使用しない。緑色の液体状の薬取り扱いには注意。使用しない。これは？青い粉薬。ああ、これでエンド分岐と見た。じゃあ行くか。
誰かに何かを渡すんだな。スキャン。床に錆びた鉄くずが散乱している。おそらく天井から落ちてきたものだろう。いつ崩れるかもわからないため長居するのは危険かもしれない。なるほど。これは半壊した金庫が壁へと突き刺さってる。中に入ってるカードキーはひしゃげてしまっており、そのままでは使えそうにもない。破損したファイル。また破損したファイルか。じゃあ直しに行くか。いちいち直しに行かなきゃだな。修復する。マスターキー。あ、これでもうどこにでも行けちゃいそうだな。すべての電子キーを解除できる黒いカード型の鍵。これさえあればみたいな話か。もう行けないとこはないのか。でも鍵閉まってたなみたいな場所はなかったぞ。分厚い金属製の扉がわずかな隙間を残して閉じられている。鍵はかかってないようで押せば通れるくらいには開きそうだ。先へ進むべきだろうか。はい。重い扉は音もなくゆっくりと開いた。いや、音あったぞ。ガシャンって言ってて。先へ進もう。あ、なんだ急に。全然荒廃してないな、ここは。何これ。非常口へ続く道とは思えない彩られた通路。その左右のステンドグラスから見える景色は海だった。海といえども波があり、水面のように揺らめいているから海と表現したいに過ぎない。シンクに群青が混じり、深い紫が流れる。その幻想的な世界は何とも名状しがたい気味の悪さを感じさせる。本当にこの道で合ってるのだろうか。合ってない可能性出てきたな。まあ進むしかないか。行こう。合ってない可能性あんの。一応、あ、いらっしゃい。知ってると思うけど、ここはこの世界の奥に位置する場所。はじめに私はここで待ってると言ったけれども、世界の一番奥に脱出口があるはずはないでしょ。だから私からクリアとは言えない。でもせっかく来てくれたから一つの結末を示してあげることはできる。あ、エンド。それじゃあまた会えるといいね。あー、かわいいね。何エンド？エンド1、ブラックアウト。おー、よくわからん。全然わからん。全くわからん。まあ、薬を使うんだな、じゃあ。他なんもないもんな。何も手に入れずに、とかもあるか。じゃあ、まあ、薬を使ってみるか。飲んでみよう。使用する。服用直後、目の前が歪み始めた。視界がぐるぐると回り、次第に真っ赤に染まり始める。耳をつんざくようなキーンとした甲高い音に、鼓膜が震え、視界は赤一色に染まり、何もわからない。次第に体の感覚も薄れ、ただ頭痛とともに自分が誰なのかさえもわからなくなっていった。おー、エンドさん。フェイタルエラー。じゃあこの緑は？使用する。歪み始めた。あ、同じか？あ、同じだな、これ。フェイタルエラーだ。じゃあもう一個飲んだところでフェイタルエラーなのか。まあ、なんか、エンディング回収するには周回の必要ありって書いてあったんで、多分周回すんだな、ここで。じゃあ初めからでいいのかな。アンチウイルス。なんだろうな。色がある。え、とはいえやれることあったか？あ、何も見つけずにか。ようこそ。早速だ、ゲームをしましょう。オッケー。最奥で待ってる。変わらず。ここまでスキャンを使っ、あ、EA押すと。あ、関係ないな。スキャンを使わずにここまで来ました。一回も。何があるんかな。スキャンも使ってないし、この破損したファイルとかは一切何もやってないし、マスターキーも手に入れてない。これで変わるかな。どうだろう。いらっしゃい。知ってると思うけど、ここはこの世界の、知ってると思うけど、ここはこの世界の奥に位置する場所。はじめに私はここで待っていると言ったけれど、世界の一番奥に脱出口があるはずはないでしょう。そもそもあなたはここに持ってきてはいけないものを持っている。え、何を持ってきたの？私の世界の中枢とも言えるこの空間に危険なものを存在させ続けるわけにはいかない。だからあなたを拒絶せざるを得ない。え、何？え、さよなら、あなたはここでゲームオーバーで、俺ゲームオーバーなの。何を持ってきてしまったんだろう。エンドに、アンノーンファイル、ディタクテッド、なんだろそれ。何も調べなかったからか？それかなんか、
処方箋のファイルとかなのか。処方箋だけ処方されずに最後まで来ました。いらっしゃい。知ってると思うけど。そうだね。だから、あ、持ってきてはいけないものってのは破損されたファイルか。はい、わからん。この病院は薬の処方まで自動化されてるみたいだ。そもそも院内に2人くらいしか人影はないようだし、病院として機能を従前に果たしているのだろうか。いや、わからんけど。増えたりもしてないよな。え、何すりゃいいんだろう。マスターキー何に使うの？謎なんだけど。誰かの忘れ物、鍵は破損している。使用する。あ、これ見たやつか。鍵は破損している。他なんか使用できるものあるか？死にそうなやつに薬を渡したりしたいんだけど。え、とはいえできることないよな。鍵使う場所もわからんしな。ここしかないし。本当にこの道で合ってるんだろうか。ここで薬飲むとか。使用しない。服用直後、一瞬にして視界が安定した。下へ下へ落ちていく感覚に襲われると、視界が徐々に元に戻り始めた。あ、なんだ。もう最初からやり直した。マスターキーとか持ってんのか。うわ、持ってる。なんだ、何がヒントだったんだ。403、マスターキーを使用した。ロッカーの中を見てみると、中に詰まっていたのは正体不明の役員ばかりだった。そのほとんどが何者かによって使い物にならないように細工されてる。何か不都合でもあるのだろうか。マスターキー使ったのに。他マスターキーなんて使えそうな場所あったか。まあ、ラッキーか。薬をどこで使うかが大事なのか、このゲーム。あ、なんかある。一般的に使われてる引き出しについてワークデスクだ。開けようとしたら鍵がかけられてるようだ。でも、マスターキー持ってるよ。俺マスターキー持ってるけど、そのマスターキーでは無理なのか、今回は。何も手に入れてないよな。緑のさ、薬とかは何に使うんだ。また医者のとこ行ったら処方箋くれんのか。鍵をかけられてマスターキー使えないの。すべてのロック解除できるけど、普通の鍵は解除できねえのか。触れる場所ないもんな。まあいいわ。じゃあ進むしかないよな。よ。403。よ。反応がない。ここで薬飲むとかもありそうだな。もう何も挟まってない。もう進むわ。ちょ、先進ませてもらうわ。悪い。行くわ。ここは変わらないな。こっちが行けるわけでもないな。あ、ちょっと待って。枯れた花へ薬剤を与えますか？いいえ。じゃあ薬剤与えてみよう。どれを与えんだ？薬剤2を消費しました。緑色の薬剤を与えられた花は徐々に活力を取り戻し実をつけた。大きくなって事情を支えきれず落ちた実は落下の衝撃で割れてしまい、中からメモリのようなものが現れた。リブートメモリ。リブートってどういう意味？再起動しますか？いいえ、いいえ、いいえ、何が何が。リブートメモリね。咲いた花を改めて見ると作り物のようだ。リブートメモリって何？ねえ。特にか。まあ一応、そのままやってみるか。進んでみよう。何ができるかなんてわかんねえんだ。また戻ってきたか。リブートメモリは修復できそうなものを持ってない。はい。さらにスキャンも意味ない。リブートメモリ使うんだな、じゃあ。そうなんだろう。まあ、やれることが徐々に増えていくみたいな感じなのか。あと使ってないのは、謎の青色の薬だけだ。けど、これ、使用しない。リブートメモリも使ってない。進もう。一旦進んでみよう。で、そのまま進んで、なんか言ってくれるか試すか。本当にこの道で合ってんのだろうか。まあ一応行く。2周目だけど。いらっしゃい。
知ってると、ああ、そっか、変わんねえのか。クリアとは言えない。でもせっかく来てくれたんだから。あ、それじゃまたね。エンド1か。ほう、じゃあ、まあ、リブートメモリ使うか。再起動しますか、はい。リブートメモリを使用した。最初からのか、視界が一瞬にして真っ白に塗りつぶされる。浮遊感に包まれ、上下左右も何もわからなくなる。次第に感覚と視界は元に戻り始めた。ほう。あ、一番最初からだ。ここでできること、あ、なんかある。大きな鉄製のロッカーだ。南京錠で施錠されており、このままでは中を覗くことができそうない。わぁ、だからこの鍵を見つけ、薬剤を投与しますか。埃だらけ。まあ、薬剤を投与するか。大事だったんだな。はい。青い粉末を水槽の中へ注ぎ入れると、粉たちは白色の塊となり、沈んだかと思えば、再び水面へと昇る。そして水面へ到達した塊から無色となって消えていった。濁った水と塊の混合物の中から現れた銀色の鍵だけが水槽の底面に残っていた。これか。水の不思議な、不自然な濁りは取れたものの魚はいない。元から魚なんていなかったのではないかとさえ思う。まあ、ここは開けるのか。いいえ。フォルダ。あ、普通の鍵だ。よく見るタイプの。まあ、開けてみよう。はい。南京錠を外した。何が入ってんの？ロッカーの中からどこかへ繋がってるようだ。進まない。いや、進むか。だってもう一個鍵開けれる場所あったもんね。進む。一旦進もう。あとエンディング二つ。あ、ここが、何？え、これは？真っ暗で何もない空間だが、彼女の後ろに、ほのかに、あ、灯る文字があった。明かりも薄く。遠いため解読しきれないが、読み取れた部分にはこう書いてあった。スキャンシステム未使用で隠れているファイル表示かな。スキャンシステム未使用。やっぱ俺スキャンシステム未使用でここまで来たよ。実際あの前回来たよ。驚いた。まさかこっちにたどり着くなんて。確かにここが正解の道で、あなたは正解にたどり着いた。だからこれでゲームはクリアだよ。私も楽しかったよ。別れが惜しいくらいには。それじゃあまたね。またね。怖っ。ふふ。まあ、スキャンシステム使わんけりゃいいんだね。エンド4、ブッドナウ。ブンナウ。まあ、スキャンシステム使わんけりゃいいんだな。の前に一個試したいことがあって。鍵がどうのこうのって話だったよね。そっかそっか、いや、そっか、読みは一応あってはいたのか。差し込めそうだ、開ける。引き出しの鍵を開け、中を見ると金色の鍵が置かれていた。金色の鍵？え、そんなん使う場所あったか？金色の鍵。え、使う場所ありました？金色の鍵なんて。まあ、今回はスキャンシステムも使うしかないもんな。金色の鍵？何か使えることあるか？あ、なんかある。天井から落下してしまい割れているも、赤く点灯し続けている非常灯。先ほどまでなかったような。なかったものが急に現れた。怖すぎんか。他は調べろ。まあ一応今回の週は、いい、調べよう。よ。で、増えたりはしていない。403どっかに入れんだもんな。ようやく声が届く領域に来たみたいだな。どういうこと？脱出までもう一歩と言ったところか。取り急ぎ白い錠剤を探すことだ。どこにあんの白い錠剤なんて。声が届かない領域にいたの俺。俺声が届かない領域にいたの。驚くべきことだな。ここは？他は調べられるところはない。金の鍵は何に使うんだ？怖っ。あ、なんかある。サビ一つない鍵穴に金の鍵は差し込めそうだ。開ける。中に入っていたのは小瓶に入った白い錠剤一つだけだ。あー、ラッキー。これのことか。白い錠剤。使用しない。まあ、取り急ぎ探せって言われたが見つけた。まあ、見つけはした。くらいか。破損してるやつ、研修2。修復完了、リブート、え、
またさらにリブートできんの俺。何もない。まださらに俺リブートできんの。ここは新しくは増えてない。さらにリブートできんの。なんでなんで。なんでリブートさせてくれんの。はい。増えたりはしてない。奥行く。まあリブートもできる白い錠剤を持っている。まあ白い錠剤飲むのかな。それとも、うわ、何これ。怖いんだけど。普通に。何これ。警告書を取得した。何です。早急に読め。使用する。今すぐやり直すんだ。彼女に会ってはいけない。この先に進んではならない。会いたくなっちゃうよ、そんな。だからリブートしろってことか。まあ、でも俺は彼女に会いたい。どうなる？怖いことしてくる。いらっしゃい。普通にエンディングじゃん。なんかされてたのかな？じゃあ白い錠剤飲んでみようぜ。はい。服用後、目の前が歪み始めた。視界がぐるぐると回り、次第に真っ白に染まり始める。白い世界に大量のノイズが走り、ノイズが再び先ほどまで見ていた世界を構築する。視界の端でノイズが揺れたと思えば、それを最後に異常は消え去った。あ、なんだったんだ。なんだこれ。ここ消せる？あ、消せはし、あ、え？なにこれ。エンド後、取れた。ゲームの世界から脱出しました。エンド後、アンインストールしちゃった。ほう、どういうこと？どういうことだよ。やり直すんだって言われてたけど、リブートするか。はい。で、白いやつを手に入れたけど。で、元の場所に戻んだろ。まあ一応全エンドみたいなの取れたと思うから、あとは隠し要素。かな？そのスキャンを一回も使わずにってことかな。ちょっとやってみよう。一回もスキャン使わずにここまで戻ってきたんで、これで取れんのかな。まあ、こっち側行ってみるか。銀の鍵しよう。南京錠外した。まあ、一応外しとくか。一応金の鍵は手に入れたが。あ、破損した。これか？リブートメモリーが手に入った。あ、リブートメモリー一回使ったらこれ赤になっちゃって破損しちゃうって意味なのか。で、他は何すればいいんだ？あ、リブートあるから戻れるは戻れるし。これ進んでいいのか。で、ここに、なんかあんだよな。この怖いやつ。警告書。この警告書ってやつは、早急に読め。使用する。今すぐやり直すんだ。彼女に会ってはならない。この先に進んではならない。まあ、だからやり直すってことはリブートするってことだよね。彼女に会ってはならない。だから彼女に会わずに脱出する方法があんのかな。あ、そっか。死に瀕した患者に投与したところわずかに時間を巻き戻せる。だが俺死に瀕してんのかな今。金色の鍵、銀色の鍵。早急に読め。今すぐやり直す。彼女に会ってはならない。会わなかったけど。ファイル表示だから、もう一回これ薬飲むのかな？ちょっとわかんねえんだよな。他に隠しファイルなんてあったかな？で、ここなんでしょ。これで、どっかにファイルがあったり、これかな？スキャンシステム未使用で、エンド後、到達報酬ファイルです。ここでは隠しファイルの閲覧ができます。隠しファイル。お医者様とウロンな天使。お、かわいい。神様たち。こいつら神様なの？定位置を持たない領域を治める者たちであり、持っている能力から相反する存在とも言える。特にウロンな天使、ウィロかな。は、自分自身の領域の形を持たず、他人の領域の形を模倣する。へえ、すごいね。旧友。神様の一つ。元は山に住む神様だったが、教会の破壊によって住居をたびたび追われている。そのため、他の神様の領域に移動していることも多い。また、魔力を用いた特殊な道具を複数持っており、とある理由から雨を求めることが多い。なんでだ。雨の降る町と嵐の訪れる町。
隣り合う二つの町とその裏側に存在する神様の治める領域のこと。その位置上相互に干渉し合うため、それぞれを治める二人の神様同士は友好関係を結んで閉じる。え、これは？このファイルが開けるということは、あの世界から無事に脱出することができたというわけか。俺からもおめでとうと伝えておこう。お前たちが望んだ結末はすぐそこにある。ただ、この次の選択肢にいいえと答えて、もう一つのファイルを選択するだけだ。別にはいと答えたところで、俺の話が少しだけ続くだけだがな。その上でと、あの世界とあの天使について真実を証明するか。ああ、そういうこと？もちろんはい。真実を望むか。とは言ってもネタバラシのようなものだがな。さて、あの世界についてだが、簡単に言ってしまえば彼女の領域みたいなものだ。彼女も俺も神様の一つで、神様の一つ一つにはそれぞれに備わった能力と治める領域がある。でもウィロはすごいんだもんね。もともとあの病院のような世界は俺の治める領域だったが、彼女の能力によって複製され被せて侵食するように作られたのがあの世界だ。神様が二人同居してんだ。彼女の能力はウイルスのようなもので、彼女自身が他を侵食して力を得るといったものだ。ゲームを通じてウイルスをばらまき、自分の力を強めることが目的だったのだろうな。いやーもう、フリーゲームやっててウイルスとかちょっと怖い話になってきちゃうな。だから彼女の末を奥に進み、触れてしまうとダメだったというわけだ。なるほどね。感染源に触れるとどうなるか、など想像に安いだろう。まあこんなところだ。あまり長く話し続けるのも飽きてしまうだろう。ここらで俺の話は終わりだ。それじゃあな。あ、ありがとう。また聞けんの？あ、初対面かのように話してくんじゃん。いいえ、いいえ。そうか。では話は終わりだ。このゲームをクリアするといい。もうクリアなんだじゃあ。ここら辺はいじれないもんね。じゃあクリア。一応全エンドと隠し要素取れたと思うんで、アンチウイルス、ここまでしよっかな。いや、難しいゲームだったな。結局、後日談みたいなのを聞かされたけど、よくわかんなかったな。まあ、でも、イラストも美しい世界観も、なんとなく引き込まれる素敵な作品だったな。アンチウイルス、気になった方はぜひやってみてください。